今日は、先月から予定していた、キャンプの日です。一応夜勤明けの休みということで、1泊2日で行こうと思うんですが、残念なことに、雨が降ってまして、今日は雨の中のキャンプになるかなと思います。キャンプ場はちょっと山の上にあるところなんで、今日の天気だとかなり霧が出て、何も見えないんじゃないかなと思うんですが、晴れてるとものすごく景色がいいところで、とても、キャンプするにはもってこいのところなんですが、今日はどんなようになっているか、今から山の方に上がっていきたいと思います。今キャンプ場の方に向かってますが、空はこんな感じで、雨も、降っております。山もあるんですが、もう雲と霧で、見えないような状態です。今から山に上がっていこうと思います。山を登り始めました。本当はこの正面に大きな山が見えるはずなんですけれども、今日は、霧と雲とで、隠れて、見えなくなってます。道路の方はまだ今はよく見えるんですけれども、多分上がっていくにつれて、霧が出て視界が悪くなっていくんじゃないかなと思います。だんだん山道を上がってきてます。周りは、杉の杉林に、なっているんですが、走っていると、新緑が、芽吹いていたりしております。季節は4月の中旬ということで、草木も、生い茂ってこようとする、時期なんですけれども、キャンプ場は標高 1000m ぐらいのところにありますので、夜日が沈むと寒くなるんではないかなと心配してます。今の気温はだいたい15度ぐらいになってます。急な狭い道を、進んでます。この道を、通り過ぎると、キャンプ場が見えてくると思います。ちょっと路面が悪いのでこの車で行けるか心配です。よいしょ。タイヤが滑ってます。よいしょ。開けてきました。よし。なんとかキャンプ場に到着しました。やっぱり予想通り、霧がかかってます。到着しました。今朝雨が、降ってます。思ったよ
かって真っ白になってます。うわ、真っ白いね。毛針作りよって、うん毛針がもう一個あると思ったら、ほんまに毛針みたいな虫が飛んできとった。